はい、どうもニナです。今日もスターウォーズバトルフロント2プレイしていきたいと思います。さすがにこれ始まったばっかでしょ。はい、水曜コープエンドは攻撃側、遊んでいきましょう。見事やる。今日は10キャラ使っていこうかなと思うとるんですわ。やはりトツレイヤーをね、トツレイヤーをやっていこうかなと。完全に私だけはぐれている。絶対に周囲に合流した方がいい。無限連射、どこまで行くんだお前。一人に大苦戦だ。逆に C が攻められることを予期して、私はこの A を守る。来な、裏ピで相手してやるよ。はい、普通に A でした。攻撃の第一フェーズを完了。さてと、ビジュアル、エンドワンしとっか。せっかくだから。間に合え、俺。よし。私は元老院議員です。もうこのカード構成見るように、もう、ラピッドファイアと、お前、ラピッドファイアで戦うスタンスですわ。ほうほうほう。いるのかい、誰か。倒れて。このラピッドファイア中はなんとね、エイムすることも可能なんでね。そしてこのシュプルがいっぱい投げれるというところも利点。おう、よし、危なくなったらこの後ろに隠れるんだよ、みんな。なんかその辺にいなかったか今。あ、どこ行った。あ、行った。貴様たちはこのラピッドファイアの前には無力だということを知れ知れ知れ。どっかにボバヘッドがいるとか来たよな。レーザー頭の妄想には付き合ってられません。さすがに暇になっちゃったね。来たぞ。何もない時こそ人は試されるのよ。何もない時こそ人は試されるらしい。よし、頑張ろう。なんか SD オラン、SD はまずい気がする。イオンタルト、ガチでおった。これ、ほい、このグレネードを食らえ。ラピッドファイヤー突撃。長くは持ちません。おらおら、レイヤーから司令部、さらに移動します。さらに移動します。なんか後ろにいる。回復しとけ。
中で回復しとくんじゃ。そこに隠れても無駄だ。これが突レイヤーよ。さあ来な。敵は隠れている。やばい、後ろがやばいことになった。マスターヨーダは？いた。そこまでじゃ。マスターヨーダイケイケなんだか。マスターヨーダ。あ、やべ、風が来た。だーい。何がちまちま撃ってきてんだ、お前たち。巻き込まないよう注意してね。巻き込まないよう注意してね。あなたたちはよくやってます。ソロに言われてきたの。パルパティンオール。どういった。やれやれ。あいつなんで俺らのエリアの方に逃げてんだよ。いたいたいた。あいつなんだよ。助けて中ばっか。ポイント足りなくなっちゃった。人数減らすぞ。そんな角で逃げられると思うな。痛い。行くぞ。ラピッドファイヤーが回復するまで接近戦を挑むべきではなかったってことよね。ことは一刻を争います。よし、上から取り行こう。上から取りに、これ上も下も取らなきゃいけないというのはギャラクティックアサルトとルールが違うところなんで、そこに、ね、非常に注意していきたいところ。上も必要なんですよ。上も下も必要なんですよね。早く対処。やばいのもなんそこ。それで何をするの。拷問かしら。どう聞いた。ちょっと誰か助けてほしいかも。まずい。あなたもそうして。奴らに無駄な力を使う。こういうとこそセカンダリ射撃。よしよし、ダスベイダー。シールド起動中。全然当たんないんだから。ソロに言われてきた。なんだお前。まずい。これだ。倒れて。振り返すぞ。下頼んだよ。てかシールド確かしたら邪魔なんだよね。これ見に行ってくるか。
シールドかなり邪魔なんだよ。下行け。ナイスタックル。痛い、体が痛む。皇帝いるの？あ、いる。あ、自分のバリア超邪魔。強い。ちょっと離れた位置に置いとこう。上の方がやばいのか。確保中になってる。弱かったら後ろのバリアに隠れるんだよ。まずい。痛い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 痛すぎて笑った。で進みながら、すぐグレを投げ込んでくるんじゃない。上か。いや、確保中だな。あなた方には感謝してます。ピットファイヤー。この状況を生かしましょう。チャンスソロか。ナイス。帝国軍を撤退に追い込み、聖なる月に拠点を置き、ラピットファイヤーがないときはどうしても近接の連射力を問われてしまうので厳しい部分もあるものの、やはりグレとラピットファイヤーの制圧力は半端ないね。ちょっとポイント足りなかったか、1位には。はい、というわけでね、やはりレイヤー、トッツレイヤーもおもろいんでね。まあセカンダリ射撃でダース・ベイターも倒すことができたというのもまた良かったんじゃないでしょうか。というわけでね、皆さんもレイヤーでブンブンコープで暴れてみて、このトッツレイヤーを逆輸入していく感じでね、ギャラクティックアサルトに持っていきましょう。というわけで今回はここまでにします。ご視聴ありがとうございました。また見てねー。